皆さんこんにちは。ネットビジネス界の目の上の単行部、ネット物販講師の黒沢です。今回はリサーチした商品を買い付け候補に入れた後、買い付け候補に入れた商品の相場価格を調べることになるのですが、相場価格というのは点ではなくゾーンで捉える。正確に言うと4つの値プラス損益分岐点で捉えるという話をさせていただきます。何を隠そう、私は相場価格オタクです。正直腕に相場価格とタトゥーを彫ってもいいと思っているくらいです。これは嘘です。生まれて初めて嘘をつきました。これも嘘です。カマキュ大、なぜ私が相場価格オタクだと冗談半分ではあるのですが一びって申し上げたかと言いますと、そもそも商品リサーチは母数数を集めて買い付け候補を精査して相場価格や商標をチェックして差し替えという作業を行う、この4ステップで進んでいくのですが、その中で初めて客観的なデータをしっかりと精査するタイミングだからです。自分の好みのみでリサーチを行うのは調べる商品がかなり偏ってしまうのでよろしくはないものの、たくさんの商品を集めてその中から買い付け候補を精査するという作業までは主観メインで進めていくことは確かです。よってその自分の主観の答え合わせを客観的な指標に基づいて行えるのが相場価格なので、作業とすれば地味で地道なことには変わりないのですが、あ、この商品調べて買い付け候補に入れたけどこっちの方がもっといいじゃんといった様々な気づきや発見を得ることができますので、そういった意味でも相場価格を精査する段階イコールまさに宝探しをしているような感覚に浸ることができるんです。買い付け候補に入れた商品の相場価格を知りたい場合、この商品をお客様が検索する場合どのようなキーワード群で調べるのという観点で検索結果を見ていく必要があります。要するに自分が調べた商品並びにその商品の類似品を全体的に俯瞰してみて、いくらぐらいで売っているのかを見極めるということなんですね。じゃあこの検索キーワード群というのはどういったものが適切かというと、あくまでも目安ではあるのですが、参加から5、6単語もしくは3、4フレーズで検索結果の数が1000件から数千件、多くても1万件以下くらいで、検索結果上が関連商品だらけになっていて、かつ上位表示されている商品、すなわち1ページ目2ページ目の商品にそれなりにレビューがついている、この条件をクリアした検索結果というのは要は似たり寄ったりの商品がわーっと並んでいて、かつお客様が実際に購入された形跡もあるわけですから、いくらぐらいでこの商品を売ったら動きやすいのかが可視化できます。ちなみにただの宣伝ですが、近日解禁させていただく無料講座の中でこういった一つ一つの作業のコツや流れをこと細かく説明させていただいておりますので、公開後よろしければご登録いただければ幸いです。次に相場価格は点ではなくゾーンという話をさせていただきます。よく間違えてしまう方の特徴として、自分が出そうと思っている商品の類似品でものすごく高く売っている商品があったら、その1商品ページだけを見て自分の商品もこんぐらい高く売れるでいいと思ってしまうということなんですね。しかしながら相場価格というのは特定の1商品の価格ではなく類似商品全体の傾向を指しているものであり、点ではなくゾーンで見ていく必要があります。まず類似商品の中で比較的高く売っている商品の価格を理想値とします。 29.99 ドルで売っているものも 39.99 ドルで売っているものも、ブランド商品で80ドルとか100ドルで売っているものもあるとは思うんですが、あまりにも非現実的なブランド価格というのは参考にはならないので、比較的高いものはちらほら 29.99 で売っているよねというものが理想値です。次に平均値、 24.99 ドルで売ってる商品が多いからこれを平均値、そして最低値、相場価格の中で一番下限の方にある商品の金額です。既存の商材の一番下限の値が 21.99 あたりだった場合、後出しじゃんけんで後から類似品を出す我々はそれよりもさらに金額を下げて差別化して販売する必要がある可能性も
ありますので、最悪このぐらいで出すかもしれないという最低値マイナス 2,3 ドルを最悪値とします。さらにこの4つの指標とは別に損益分岐点を考える必要があります。商品自体のコストだけではなく、代行会社に払う手数料、国際送料、販売時にアマゾンに支払う手数料、もろもろをすべて加味していくら以上で販売したら利益が出るか出ないかの境目の金額ということですね。こちらについては1商品1商品調べていくのはかなり難しいですし、例えば中国からアメリカに商品を送る際も、船で送るのか飛行機で送るのかによっても金額は大いに異なってしまいます。よって生徒さんにはリサーチ表といって、アリババでの買い付け金額と商品を梱包した時の重さ並びに3辺サイズを入力するだけで、損益分岐点が自動的に算出されるエクセルのシートをお渡ししていますが、近日公開する無料講座のステップ9で廉価版ではあるものの、全く機能的には遜色なくお使いいただけるリサーチ表、すなわち利益自動計算表を皆さんに無料でお渡しさせていただきますので、ぜひ楽しみにしていただければと思いますし、数値を入力するだけで損益分岐点が概算ではありますが、目安ではありますが算出されますので、それを参考にしていただければ幸いです。最後にこの4プラス1の指標も重要なのですが、それと売り出し価格をごっちゃにして考えてしまっている方が多いので、その点1点補足させていただきます。相場価格を調べるときは、最低いくらで売るか最悪いくらで売る可能性があるのかという現実的な値をしっかりと勘案する必要はあるものの、実際に商品を売る際はもちろんいろいろな販売戦略があるので一概には言えませんが、最低値や最悪値で売ることはしません。基本的には小ロット買い付けてテストマーケティング、お試し販売をする場合は、平均値から理想値の値を売り出し価格にすることが多いです。高めの金額にしておかないと、出品した商品に対して効果的な販売促進戦略を次々に行うだけの余地余裕がなくなってしまうということです。というわけで、今回は相場価格は点ではなくゾーンで、4プラス1の指標で捉えてくださいという話をさせていただきました。最後までご清聴くださりありがとうございます。